はい、こんにちは、ヒュンです。よろしくお願いします。お名前教えてください。はい、私の名前はレイ・ヴァン・サウです。はい、今年おいくつですか？今、28歳です。うん、誕生日いつですか？誕生日は、9月の10日。10日ですね。何年生まれましたか？17年生まれました。ん？1993年。うん。今どこに住んでいますか？今大阪に住んでいます。うん。大阪、あの会社の寮ですか？それともあの友達の家ですか？はい。今友達の家に。住んでいます。うん、はい、わかりました。あの仕事、あの最後働いた日は何日ですか？今年5月の20日です。20日ですね。はい、前の仕事はどんな仕事をしましたか？前の仕事は鉄筋施工です。鉄筋施工ですね。鉄筋施工って詳しくもうちょっと教えてもらっていいですか？はい、例えば鉄筋切りとか鉄筋曲がるとかいろいろなことをやることです、うん、仕事は何時から何時までですか？仕事は8時から17時までです。うん、残業はしましたか？2年前は残業いっぱいあるけど、この間は残業あまりありませんでした。うん、あのコロナのせいで、あの残業あんまりなくなったんですか？はい。席聞こえないですか？うん、もう一度。コロナのせいで仕事なくなりましたか？はい、そうですね。このあのエビをだから。うん、わかりました。で、サオさん、今結婚していますか？はい、結婚しています。うん、いつ結婚しましたか？2年前に結婚していました。うん。日本に来て何年目ですか？今まで5年目になったんですね。5年目ですね。はい、わかりました。奥さん、子供、今度日本に呼びますか？呼びたいと思いますか？そうかったら呼びたいですね。うん、はい、わかりました。これからあの、まあ、企業さんビデオ送るので、そちらの企業なんかあの例えばサウさん採用する場合はどのぐらい働きたいですか？どのぐらい日本にいたいですか？あ、そうかったら、私、いくら時間でも住みたいですね。はい、あ、長く日本に住みたいですね。はい。うん、子供と奥さんも日本に呼んで、あの、まあ、呼びますね。はい、呼びます。うん、わかりました。はい。で、あの、沢さん、今まで N3 も順番合格したんですけど、どのぐらい勉強して合格できましたか？ N2 の勉強する時間。1年とか、例えば1年で合格した。2年勉強して合格した。どのぐらいですか？はい。日本に来たばかりは、から、2年ちょっと私めっちゃ勉強しました。うん。めっちゃ勉強しましたね。はい。それで、あの、N2 合格したのはいつですか？2018年ですね。2018年に N2 合格しましたね。わかりました。で、サオさん、あの、例えば、あの、今度の会社、あの、仕事を早く起きることもあるんですけど、それは大丈夫ですか？大丈夫と思いますね。うん、わかりました。今まで、
前の仕事は、私、毎日6時に起かなければなりませんの。起きなければならないですね。6時に起きなければならないですね。さあ、待って、読むぎゃ。聞こえないですか？先を聞こえない方あるし。大丈夫です。で、サオさん、日本に来てどこか旅行したことありますか？あ、僕も旅行に行ったことがありませんね。わかりました。日本の食べ物を食べることはできますか？はい、食べられますね。日本の料理食べられるんですね。どんな料理食べましたか？どんな料理かな。例えば、寿司とか、天板焼きとか、いろいろな料理を食べられますね。寿司と鉄板焼きですね。天板焼きですね。わかりました。生魚食べられるんですね。はい、食べられますね。今まで毎日料理作ってますか？それともお弁当食べますか？私、毎日料理を作っていますね。わかりました。5月から今まで仕事なかった間、日本語を練習したり勉強していますか？はい、勉強します。1日どのぐらい勉強していますか？今日から1日は2時間で勉強したいですね。今勉強していますか？今、あんまり勉強してないですね。これからいっぱい勉強してください。時間があるのは今なので、いっぱい勉強してください。仕事始まりましたら、勉強する時間も少ないと思いますので、一番勉強できるのは今なので、いっぱい勉強してください。はい、わかりました。で、例えば会社に入社、あ、まあ、会社、そちらの会社で働いたら、車免許取りに行きますか？車免許。あ、今、私、車の免許は持ってないです。持てない。勉強に行きますか？はい、勉強行きたいですね。行きたいですね。ベトナム行った時、車とか運転したことありますか？あ、運転したことがありません。ありませんね。じゃあ、これからゼロから勉強しますね。はい、わそうかでりすまね。した。じゃあ、これから時間いっぱいあるので、一生懸命頑張って勉強してくださいね。はい、頑張ります。お願いします。お疲れ様でした。今日終わります。はい、ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございます。